デジャオ編集部イケンジンですって、はい、はい、同じくデジャオ編集部のゴシャンです。さあというわけで始まりました待望の新番組、その名も3、はい、旅ショー。それではご視聴大先生、はいはい、この番組のルールの紹介をお願いいたします。ですね、この番組は僕とヒゲさんが全国いろんなところへ行って、全国いろんなところのパチンコパズルを楽しむと、はい、それ以外決まってないんだよね。何にもない相変わらずのグダグダの2つでございますけど、適当だよ、何なんだよ、いつもいつも。で、特殊なルールが2つだけございます。1つはですね、今言った通り私たち何もすること分かってないと。で、2つ目がですね、そのする内容を決めるのがデチャウのエリア版の編集部員と。さあというわけでですね、第1回に訪れたエリア、カメラさん行くよ、こちら。はい、こちら熊本城が映っておりますね、うん、初城でございますけども。お、さあというわけで第1回目のエリアは九州エリアとなっております。それではですね、九州エリアの編集部員に登場していただきましょう、こちらって。さあそれではまず、よろしくお願いいたします。九州編集部のまこちゅうです。同じく九州編集部のこきんたです。すごい空気になりますね。まこちゅう大先生ですね、もう出ちゃうにいる数少ない、うん、あの僕らより古いね、大先輩なんだね。出ちゃう編集部の中で一番古いですよね。そうだね、なんだかんだ一番古いね、いつの間にやら。まあ、第1回目九州ということで、はい、私やりたいやるーって本当10秒ぐらいで返事来ました。そうですね、もう待ちに待った新企画だったんでね、もう一番乗り目指してあっという間にもう返信しました。はい、あまりの早さにですね、ちょっと仕事をしてないんだ。わかりますかやっぱり。それでございますけども、私たち何も知らないと。お、はいはいはい、で旅するのルールとして、うん、まあ、エスコートしていただく今回の旅にテーマを決めてきてください、ね。はい、はいはいはい、私たちそのテーマすらまだ聞いておりませんけども、早速そちらのテーマの方を発表してください。はい、それではよろしくお願いします。今回の旅スロ第1回のテーマはおもてなし。おもてなしのために2人が満足するプランをたっぷり考えていますから。ちなみにあのコシアンは結構バリバリ の、うん、あのベタな観光地で、私結構いい、地元の人だけ行く穴場スポットみたいなのがあるんですけど、はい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 、二人ともが満足するプランがちょうど用意してあります。バッチリです。さあこれ確実にですね、うん、いつも嘘をついてる時の顔でございますけども、まあどんな旅になるか分かりませんが、はい、第1回旅するスタートでございます。場所移動するときはあのピッてやる旅番組、うん、やりましょうやりましょう。いきますよ、はい、せーのひょいっと、よいしょ。というわけで1軒目のおもてなしスポットに到着。どうですか。うん、うん、まあなんとなくね。予想は差しはついてました、うんうん、8時半にオープニングで今9時ですからね、うん、まあ予想通りパチンコホールと、うん、そうですね。まあまあやっぱりね、あのスロット好きの2人をもてなすには、まあ、熊本のねパチンコホールでスロットを打ってもらうのが一番かなと思いますね。馬刺しは馬刺しは黙れ。馬刺しよりもなぜこのお店に連れてきたか、それを考えればどっちが価値のあるスポットかもうすぐ分かるでしょ。それはじゃあ終わる頃にはあの、うん、眞子様、神様眞子様と拝んで。当たり前ですよ、もうありがとうありがとうと泣いてますよ。大丈夫かな。それでは眞子様、はいはい、第1戦目の実戦ホール、はい、ご紹介の方よろしくお願いします。はい、こちら熊本市のモナコパレス浜千店です。デリンっつって、じゃあこの後ね、もう抽選が始まりますので、あの抽選終わって番号引いたら、僕の方に見せてください。打つ台も僕らの方で決めますので。え、まあ、それもおもてなしということでね。嘘でしょ。いやいや本当ですよ。めっちゃ前養分するったじゃないですか。いやいや大丈夫です。熊本のこと知らないあなたたちにちょっと任せておくと心配なんで。並びすごかったよ、150人ぐらいかな。うん、よっしゃ行くぜ。結構俺ら後ろの方だけど残り物には服があると信じましょう。行くぜー、セイラーイ。おーおー、いいね、お願いします。やったぜポチ。
えい、あ、俺の方が早いが、俺の方が早い、やった。さあ、というわけで俺らはマコチュさんの指示通りエウレカ7-2を取りましたよ。俺もエウレカです。さあ、それでは実戦の方始めさせていただきますよ。 OK、 それから1回転でスタート。おう、池さん、スイカで金貨も出てきた。おう、ほら、ほら、金貨まで、あ、スイカで当たってるんだったらコーラリア確定ですよ。ほんと？うん、なるほど。えい、一発目のチャンスとなる。今回は直当たりさ、スイカで。ただの、ここが重要。さあ、どうでしょう。ホランド、あー、胸つけ復活、よいしょー、一本、一本、一本だよ。やったぜー、超スイカ一発すも。どうした、2本、俺4本使ってる。4本、最高のおもてなしだぜ。いいね、いいおもてなしじゃん。マコチューやるな。これは天吐きそうですね。10打できました。そしてのスイカダメと。ああ、点が来ましたね。はい、合計85と。さあ、どうだ、どうだ、来ました。439安倍氏で投資CMに入りました。もう芯が出てった時点で終了。おお、ああ、やっちゃいました。ダメと。来ました、SP バトルが。SP バトル入っちゃった。多分合格。カレオさん、こんな顔すんだね。飛行形態に行くのかな。これで飛行形態。今日じゃ外すか。余計のユニバースよーす。さあ、ゲット。10位モードから。本当にじゃ揃わんわな。まだ AD ゼロか。男は？だって？ダメだよ。なんか？右左。なんか？右？左。こだダメだこっちは。そういえばマコチューさん。え？何？今日、あの二人のおもてなしって言ってたんですけど、二人のことほっといて大丈夫なんですか？まあいいっしょ。向こうも大人だしさ、あの俺も今楽しいからさ、なんかあの二人かまってる場合じゃないんだよね。まあ僕も楽しいんじゃん、ね、ほっといて大丈夫ですかね。向こうは向こうで多分ね、楽しんでるから楽しんでますかね。大丈夫大丈夫。あれ、星さん。え、2時までって言われて2時になったよ。時間になっちゃった。なっちゃった。マジか。あのおっさん一回もこっち来なかったよ。俺全くやめる理由がないんだけど。俺はいつでもやめれます。あの2人は一
見に行こう、ちょっと見に行こう。見たよ、おっさん。どうなってんだ。自分で2時まで釣ったんだよ。さあ、それだ。おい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 、おお、見てこれ、絶好調、絶好調。2時までって言ったでしょ、自分で。いや、俺いいよ、まだ連チャン中だもん。 AT まだ続いてるからいいよ、いいよ。この後のおもてなし、飯、飯いいでしょ、飯も。だってまだ、行くよ、もう。なんで自分だけ楽しんでんの、これ。勝負玉12個も残ってる、12個。さっさん流しといてください、行くよ、もう。早く。やだー。4人の結果はこちらです。あれ、でも楽しかったね、北斗ね。すごいね、良かったよね。あれ、なんだろうね、この温度差は。まあ、ってなし。まだ自分の台はね、うん、相当いい挙動してたんで、うん、まあマシですよ。小さん楽しそうだったね。うん、楽しかったけども、おもてなしでしょ。おもてなし。一回もこっち来ないじゃないですか。なんかね、こうずっと打ってたでしょ。ジュース持って飲み物持ってきたりとかね。で、どうですか、楽しいですかとかさ、なんか、あ、そういうの期待してたんだ。そういうタイプだったんだね。僕らそういう感じじゃなかったもんね、おもてなしね。自分でね、楽しかったもんね、北斗ね。もっとね、楽しいね、おもてなしね。あ、不満な感じですか。わかるでしょ。そう言うと思って、おもてなしの第二のスポットこの後用意してありますよ。期待していいですよ。お、なんかそろそろこのお腹が、そういった感じ、そういった感じ。お腹がドンピシャ、ドンピシャ。あ、そういう感じですね。いいね、バッチリです。いいやつ。はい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 。行きますか。じゃあいつものあれで行きますか。元気よく行きましょう。行きましょうか。はい、じゃあせーの。着きました。2軒目のおもてなしポイントはこちら。先生、はいはい、何でしょう。お昼は、お昼、お腹減った。お腹減った、お昼、うん、大丈夫です。こちらのね、モナコパレス菊陽店ならお腹いっぱいになりますよ。おもてなしですよ、これこそが。確かに朝一行った一軒目でもですね、浜千店ね、はい、あちらもまあ、うん、ね、美味しいっちゃ美味しい。うん、というか俺あっちで良かったよ、ね、打ち続けて、あれあっちで打ち続けてたら多分お腹いっぱいになったよ、俺。なんでわざわざ移動させられたの、これ。いやいやいや、甘いものは別腹と言いましてね、向こうでお肉を食べたなら今度はあのスイーツでもいただきましょうと違う美味しいものいただきましょうよ。スイーツ的なホールだと思って。そういうことです。そういうことか。そういうことです、そういうことです。はい、話が早くてね。でもあれなんで早速もう行っちゃいますか、うちに。わかりました、行きましょうか。はい、あよ、もう。それでは実践スタート。さあ、小石さん、あのおっさんまた自由にどっか行っちゃいましたけど。ねえ、どうしよう、何言うとか。一回でやめない AKB とかあるけど。次元やめかけど俺はね、AKB はね、打たないからね。一応あの、北中市プラマイでプラス200円ぐらいなんですよ。プラス200円ありますから。何言うかな、とりあえずプラス中市にしたいな。おい、ちょうどよかった、おいでおいで。騎士選んどいたから、だい、選んどいた。はい、おいで、いいから、おいでおいで。選んだの、いいの選んだから大丈夫だよ。この店何回も来てっから、こっちは。はい、こっちこっちこっち。はい、おいでおいでおいで。ぜーでねー、北斗の拳どう、だってこれ今日当たりゼロですよ。じゃあさよなら。僕らはまあ北斗もね、悪くないんですけどね、全然。個人的に北斗は高設定を打つよりもゾーンを打つ台だと思ってるんで。どうしようか。エウレカは昼間打ったしな。リエさん、これはオブザででもいいよ、全然。これオブザで全然好きですよ。いいな。手の回転のやついっぱいあるよ、ほら。本当だ。ほら7並び。どうしようかな。あ、でも寝台の方はテイルズ？絵は入るじゃん。なるほど。ほら、
これ一応実戦上のゾーンですよ。うん、俺200、2頃からって。あ、これ、あ、これ連チャンついた。天国の可能性あるでしょ、うん、あ、じゃあこれすっか。いい。というわけで2軒目、1台目はじゃあテイルズ・オブ・デスティニー。はい。テイルズはヒゲ歌で打ったばっかだからな。コースさん、マジ結構波荒いですね。荒いね。いいな、隣の人台くれないかな。あ、リロック。1か。リロックは意外に強いんだよね。弱者か。あ、燃えた、チャンスパターン。こんな弱いエース、まさか。ダメだ。ボスさん、俺もうゾーン抜けちゃったんだけど。どうしようね。ちょっと見て。これのはどうなの、まだ。もう過ぎた。抜けた。もう過ぎた。じゃあ移動する。さあ、どうしましょうか。池さん。あ、まあぐるっと回ってもゾーンとかないし。おい、これが打ちたい。まあこの間バンバン出したばっかだし。そうそう、光さんは池さん横でこれ打ってよ。まあこれ打つよりはいいと思うんで、いいですよ、いいですよ。俺もこの間21個以上残してやめたから。じゃあそれ、俺はこれでいいよ。いい、じゃあ1個横に移動しよう。いこう。ハイスクールオブザネット、これ打とう。アンゴロ先生、はいはい。僕たちは九州くんなりまで来て、なんという養分打ちをしてるんですか。だけど、この HOTD は今ちょっと回ってて、いい感じだからね。こっちは分かんないけどさ。まあ、テイルズは己の力で運命を切り開けるタイプですよ。弱者が弱えわな。コースター終わる前に何か引いた。全然覚えてないじゃん。じゃあ、あのおっさんはまた北斗打ってるらしい。またさっきさ、せっかく非現人とコシアンに北斗一緒に楽しもうぜって言ったのよ。なのにあいつら北斗嫌だって言って別の台行きやがった。聞くよう点で言ったらね、北斗が楽しめる店じゃん。北斗打つしかないじゃん。まあ、あんなやつらどうでもいいよな。うん、てかお前喋れよ。無事青オーラですが、投資ランプ入りました。今から回していきたいと思います。スイッ、おっとっとっと、強チェリーボーナス来たでしょ。ほら、ボーナスいただいたでしょ。いただきましたね。おー、ここにもチャンス。そして目玉も開いてると。来ましたね。よっしゃー、やったぜ。これ結構濃いとこです。でもこれで多分当たると思います。今760。バトルに連続、あ、全長中にいるチャンスメーターね。769ゲーム。きついよ、コスさん。きつい、きつい。839ゲーム、まあ、天井が900ちょいなんで、
ここで全長に入るってことはまあ当たるんでしょうな。失敗してバルバトス。あーもう、なんで俺のこと映すんだよ。あっちの方がいい展開なんだか、あっちすればいいじゃないですか。別に俺のことはもうほっといてくれよ。マジかよ、938ゲーム。ここに止まれ。あーいけさ取らねえよ。ダメだ、終わったね。さあ ART のね、残りゲーム数が30ゲームぐらい切ったところで、強制下から仏島覚醒入ってしまいました。何か引けるかな。まず一発目、わあ少ない、下から3つしか引いてないじゃん。2回目、上から飛んでくるやつすごいよな、仏島先輩。これこれこれなんか引いた。2球ゲーム、いいね、ほとんど押し順にプレー引いてないね。ラストは仏島3連撃何ゲーム？ああ、まあまあ満足しましたよ、宇都島先輩。よいしょー、ふい、いやー楽しいんだ楽しいんだ、おもてなしされましたよ。やっぱ HOTD は最高だね。実戦終了。今回の実戦結果はこちら、実戦終わりましたがどうでしたか。皆さんおもてなしの方は、満足いただけたんでしょうか。はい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 、こちらさん僕満足できました。楽しかったですか。うん、ここは楽しかった。 HOTD 楽しかったです。宇都島先輩最高ですね。まだ早い、まだ早い。明日は期待してほしいですか。もちろんですよ。明日はね、明日は明日でお楽しみのおもてなしプランが控えてますから。カメラに向かって明日の予告、ドドッとお願いしてもよろしいですか。はい。さあ、それでは誠大先生、明日の予告の方よろしくお願いします。次回、非現人&こしあんが北へ行くの巻。らしいことができるんですか。当たり前じゃないですか。北には北の遊び方が変わんないでしょ。もう上もさ全然違います。もうまるっきり違いますから。ムフもある。ムフムフ。じゃあ行っちゃいましょうか。行っちゃいますかさあ、それではですね、次回ムフもあるか分かりませんけども、ませんが、このグダグダの旅第2章でいいですか。第2章ですね、はい、皆さんはどうなるか分かりませんが、次回も楽しみに。それではまた次回お会いしましょう。さよなら。さよなら。